こんにちは。こんにちは。天気悪いよね。非常に悪い。雨ばっかりですね、最近。あれだってよ、はい、コメントで小島さんマイクつけてって言われて声がちっちゃいです。そうそうそう。すいません。それはすいません。じゃあ何の話をしたんだっけ。梅雨じゃないですか。あ、そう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 。この間お客さんから連絡来て、あまりにもだるいんでどうしたらいいでしょうかって。はいはい。なんでだるいかを伝えたい。最近この入りです。なんでだるいんだよ。気圧が関係するんじゃないですか。そうなんですよ。梅雨時期ってさ、ずっと低気圧がいるじゃん。これだよ、ね、問題は。気圧が低いってことはさ、体の中は全部膨れるじゃん。血管とかもさ、まあ、腸とかも全てがさ、いつもよりさ、少しこう膨張するじゃん。はい。つうことはさ、低血圧になるわけだよね。血管が細くなればさ、高血圧じゃん。はい。でも広がるってことは低血圧になるわけでしょ。はい。血圧が低いっていう人はさ、共通してみんなだるいよ、ね、これが起きてると思うよ。低血圧だとさっきも言っただるいもあるけど、なんかめまいとかやる気が起きないとかいろんなことあるんですよね。そうそうそう。だから今日その解消術をさ、お伝えしたいんで。はい。どうしたらいい。末端の部分を動かしてあげると血液が心臓に入ってくる。まあそうすると血圧って上がってくると思うんですよ。なるほどなるほど。ふくらはぎだったりとか、手の指先の方だったりとか、はい、そういうところを運動で動かしてあげるといいんじゃないかな。でもさ、でもだよ、大体さ、だるいのってさ、朝じゃない。あーやばい、すっごいだるいって朝思う。朝思いますね、はい、そんな時にさ、ふくらはぎの運動しろとか言われたらさ、マジもうぶっ飛ばしてやろうかって思うよ。そこはじゃああれはどうですか、ゴキブリ体操とか。それ寝ながらできるやつか。あ、寝ながらやれますね。そういうのがいいんじゃない。朝起きて、布団をペッてしてから。布団をペッてしてから。え、言わないですか。静岡では布団をペッてするの。え、布団をペッてしますよ。静岡の言葉。いや、わかんないです。なんか子供の頃からずっと言ってます。静岡の言葉なのかな。五島家の言葉かもしれない。布団をペッてするってやばくない。逆になんかかけてあげてる感じだよな。あ、かっこペッて。かけることは。かけることはかける。なんだよそれ。そっちにもあるよな。寝てんじゃん、はい、起きたら、あ、だるい、ゴキブリ体操しようっつってゴキブリ体操すればいいでしょ。そうですね。でも多分ゴキブリ体操知らないから。やりましょうか。金子がやれば。そのまま仰向けで。いや、うつ伏せで寝てる人とかもいますよね。いない。はい、ちょっと朝です。あー、ラブラだって。あー、だるいな。はい、そのまま両手と両足を上に上げてもらって、あともうブラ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 って。あ、そうそうそう、そうですよね。もうそれだけでってやると、どんどん心臓に向かって血液が返ってくる。どんぐらいやりますかこれ。30秒ぐらいやってあげると。じゃあ今から30秒ちょっと一緒に一回やんなくて。朝見ないですからね。朝見ないもんね。明日の朝これやってっていうね。 OK、 いいよ。どう、ちょっと今だるさ取れたね。なんかすっきりしてきました。本当かい。今日もいい朝だってなりました。これをやればいいよね。はい、これは上がってきますね。あれですよね、低血圧っていうのは副交感神経が優位になってる状態ですかね。そう、要するにオフになってる状態。寝起きに交感神経優位に立たせるってさ、なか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 な。そうですね、結構しんどいですよね。いきなりな、緊張しねえもんな。よっぽどの修羅場じゃないから。そうそうそう。だからあれですかね、まあ、今ので血液を送ってベッドから起き上がったら水飲むといいですよね。朝一に冷水を、冷たい水を。冷たい水。梅雨時期にだるいなっていう人はそういうのもいいと。はい、と熱湯でもいいよね。まあ熱湯だっていいようですね。はい、水の方がいいと思う。熱湯はでも暑いから待って起きんじゃないですか。熱湯は言い過ぎだけど、あったかい、なかなか熱めの。冷水よりはそっちの方がいいかも。温かい方がお腹が温まると血液の流れがこう促進されるんで。冷水は嘘。なんか間違ったこと言ったみたいな。うまいことやっててください。いや、そのまま使う。まあ、温かい方が体に優しいです。そうそう、いや、温かい方がいいよ。冷たいのってダメだよ。はい。交換し、そうですね。そうしましょう。あと他に何かありそうですかね、血圧高めるものって。今日ムカつきそうなことを思い浮かべる。
精神的に良くなさそう。いや今日絶対あいつムカつくだろう。ちくしゅうちムカつくなって思う。だるさ消えか。怒りにシフトチェンジする。あれは分かった、電気つけて電気超見るって。あー蛍光灯、光を見て。太陽の光でもいいけど曇ってるじゃん今、はい、蛍光灯超見るっていう改善策さ、言ったことある人いる？いや、いない。絶対いなくなる。先ほど聞きましたよ。いや今さ撮影してるこのライト、はい、これ見てたらめっちゃ元気になると思って今。なるほど。だって眩しいんだ。そう、イライラしてきてる。眩しいんだよ。そういうちょっとあれだ、これ少し交感神経優位がいつ多いから。俺ショートスリーパーだからさ。あ、そうなんですね。基本的にすごいよなそれ。本当に俺もう3時間ぐらいしか寝てない。だって前台湾旅行行って朝本当明け方くらいまで飲んでて、うん、4時ぐらいにね、そう寝たのよ。その2人のこうベッド入ってもう30分後くらいに、そしたらなんか動いてて、おい起きろみたいな、はいはい、もう寝たの飽きたね。寝るの飽きた。寝てる場合じゃないのよ。それはすごいっすね。人生には限りがあるからさ。めっちゃ生き急いで泊まりでグランピング行った時もそれもね、朝明け方ほんと4時5時くらいまで起きてて眠くなってきたからで寝たんすよ。30分くらいで音がしてて、あってこう見たら剛さんずっと焚き火してて、さっきベッド一緒に入ってたのに。やっぱそのぐらいじゃないとね、だるさは吹き飛ばせない。もうだるさとは無縁です。もう焚き火したくてしょうがなくなる。夏休み中の子供みたいな感じですよ。なんだ全然もうまとめようぜ。あれだけ伝えますか、高血圧の人って塩分を制限されるんですよ、うん、血圧高まっちゃうから。低血圧の人は塩分を摂取する。あ、そうそうそう。だからこの時期だけは夏の熱中症対策の時ってさ、はい、塩飴みたいなの舐めたりするみたいな、そんな感じでそういうのを舐めたりするとね、だるさ対策にもなるんじゃないかね、はい、なんかちょっとしたもので何か塩分を取るみたいな。これもうちょっと前半に伝えるべきだったよな。はい。でまとめると何をやった方がいいんでしたっけ。朝起きて、はい、末端部分を動かすためにゴキブリ体操する。ちょっと厚めのお湯を飲む。温かめな飲み物だね。あとは塩分をなるべくこまめに摂取する、うん、っていうところですかね。おいおいおい、大事なことを忘れてる。あ、光を見る。蛍光灯を見る。そうだよ。何それ除外しようとしてるんだ。俺忘れてた。あとはその日一番ムカつきそうなそれは任せましょう。視聴者さんに闘争心でカバーする。闘争心はもうとはってことで。なるほど、ちょっと変わりましたよね。そうだね。はい、そんな感じで、はい、梅雨のだるさ乗り越えてもうすぐ開けるかな、はい、そしたら気持ちいい。はい、そうですね。はい、頑張って乗り越えましょう。はいはい、じゃあご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。